まるでプロレスに合わせるかのように天候を回復した高知競馬場です。いよいよ年に一度のダートグレード競争、農林水産大臣賞典第26回プロフェ賞 G3 を迎えます。出走12頭が本場へと登場してまいりました。ご紹介してまいります。デビュー1年で6戦4勝という頼もしき好一点、1番 JRA レディーホース、強度馬体重524キロプラス6、長岡芳人54キロ。プロフェ賞連覇と自身の復活をかけて、2番 JRA シャマラ504キロマイナス13、カワス旅彦57キロ。今日が通算60戦目、2年連続の参戦です。3番名古屋広重ウェイル452キロマイナス4、井上栄太で56キロ。 G3 3連勝中、安城とともに上昇気流に乗れた。4番は JRA サンライズホース502キロマイナス8、ミルコデグーロ57キロ。この舞台でも昨年の6着、さらなる構想を5番ガルゴマンド456キロマイナス1、林健介56キロ。5000勝ジョッキーとともに再び強敵に挑みます。6番名古屋のメルコ510キロプラス6、岡部誠56キロ。兵庫ゴールドトロフィーは本番に秒差の4着、逆転を狙います。7番 JRA 丸森スペシャル543キロマイナス4、田口寛太56キロ。4年の時を経て伏流が天へ駆け上がるか。8番エルシャフト530キロプラス1、吉原弘人56キロ。この冬の復調で2年連続の参戦なる。9番ゴダスオペランディ522キロプラス1、赤岡修司56キロ。シリスターミニスター3区の快速馬、前走重賞初制覇、10番兵庫のタイガーインディ462キロマイナス12、広瀬渡56キロ。もう2着はいらないとプロフェ賞3度目の登場、11番 JRA ヘリオス475キロマイナス11、横山武史で56キロ。芝の実績なら高知のガードで金星狙う。12番笠松ルナ450キロマイナス4、笑顔の深澤京花です。56キロ。以上の12頭で争われます農林水産大臣賞典第26回プロフェ賞、第5競争の発送予定時刻午後4時45分です。ご期待ください。